回ですね、こちらのファスナーポーチの編み方をご紹介していきたいと思います。でこの編み方は韓国の方がね、この編み方でバッグなんかを編んでいらっしゃって、でその模様がね、この柄がとっても素敵だなと思って、何度も練習をして綺麗に編めるようになったので、ようやくご紹介できるかなと思っています。で、だいたいこの幅がですね、測ってみますけども、11センチぐらいですね。高さが9センチぐらい。で、マチの部分が4センチぐらいですね。で、中はですね、もう手縫いでファスナーを縫い付けてます。ですね。ブラジとかはついてないんですけれども、だいたいエコアンナリアという糸で編み始めているんですが、こちらですね。浜中さんのエコアンナリアで、今回ね、あのネイビーで編んでるんですけども、こちらは色番号が57番ですね。でロット番号はロットが違うとかすかに色が違うんですけれども、まあこれ1個で1つはできます。だいたい 23g から 5g ぐらいで1つ出来上がりますので、2個はできないんですけれども、この一玉だいたい岡田屋さんで買って560円だったかな。なので、あの消費税ということで、まあ半分なので300円弱ぐらいで糸代は済むかなと思います。で、まあ、こんな感じでね、あの片側だけもう編んでるんですけれども、これと同じものを2個作って、要するにこう両側からね合わせて、で真ん中でこう縫い付けてというか合わせて、で最後ファスナーをつける感じになってます。で今ここにねマーカーがついてるんですけれども、このマーカーのところからちょうど、ファスナーが来る感じですね。ここまでって感じですね。で、同じものを2つ編んでいきますけれども、まず最初にこの面を編んでしまいます。でその後ぐるっとこう細編みをしまして、で一旦糸処理をして、でそこからまたこういう風に側面のマチの部分をね細編みで編んで、でここから始めますので、3段目、2段普通に全部2周編んで、で3段目はここからここでこうやってます。でそれを2つ作って合わせる感じですね。なので、早速編んでみたいと思うんですけれども、まず最初に、かぎ針は7号針を使います。で7号針4ミリですね。で端の糸は、まあ、編みくるんでいくので、少し、まあ、7、8センチ残して、でまず作り目ですね。1つ作り目をします。キュッで裏山を取っていくので、ちょっと緩めに最初鎖編みを編んでいくんですけれども、鎖編みを、17目編みます。エコアンダリアって編んでいくうちにですね、この平らな感じがなくなってきて、ぐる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 こうねじれたね、こんな感じになってきます。そうするとちょっとこの柄のね、この平らな部分広げてちょっと柄を出す時に、編みづらいんですけれども、ちょっと工夫しながら編んでいってます。でまずここ1、2、3ですね。で4、こう7、8、9、10、11、12、
13、14、15、16、17目編みます。でこの柄は奇数で終わるようにしてください。奇数だったらこの幅の狭いものの広いものでも作っていただけます。で最後18目、もう一個立ち上げます。これは立ち上げの鎖ですね。なのでこの2番目ですね、この裏山、この鎖の裏山の1個目2個目、この裏山を取って裏山すべての目に鎖編みを編んでいくんですけども、エコアンダリアってどうしてもこう持ってるとぺっちゃんこになっちゃうんですね。こんな風にでぺっちゃんこになると取りづらいんですけども、ちょっとこう緩めていただくとこんな風に穴が出ますの でここから一つずつ、一目に一つずつ細編みを編んでいきます。で今回編み物の YouTube 撮り始めたんですけれども、私はあなたとマヤ歴というマヤ歴の先生とね一緒に、動画をやってまして、でそちらはマヤの先生とね一緒にやっているので、ちょっと一人でやってみようかなと思っていて、趣味の編み物で、動画を配信していけたらいいなと思って始めましたね。こうエコアンダリアだんだんこうねじれてきちゃうんですよね、編んでいくと。なので一目に一個ずつ全部編み入れていきます。どうもね、こう真面目に話すのが私苦手でして、でマヤ歴の方のね動画見ていただくと分かるんですけども、かなりふざけてまして、まあ嫌な人は嫌だろうなと思いながらも、動画撮ったりとかしてたんですけども、まあ編み物はねちょっと真面目にやろうかなと思っててもよく間違ったりとかするんで、その時のねとっさの一言がちょっと変だったりするんですけど、でこんな風にねぐにょぐにょなってくるんで、こう引っ張っていただけると戻りますね。で割とエコアンダリア編みやすい糸なんです。糸割れしないし、ただこのぺっちゃんこになったりねじれたりするのがねどうもちょっと面倒だなと思うこともあるんですけど、平らになったりもするんですね、こんな風に。でもやってるうちになんかめっちゃ細くなったりとかする時もあるので、そういう時にはねじれのねよりを戻していただきながら編んでいくといいかなと思います。で全ての裏山にですねこうやって入れていきますけれども、この人差し指にかけてる糸も一回かけてるとスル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 こう滑るので、ゆるい編み目になっちゃうんですよね。なので私は割とこう2回かけてこの引っ張るこのテンションですね、テンションを一定に保ちながら編んでいくと、まあ、綺麗に編めるかなって感じです。であとここもねこのまま編んじゃうとこんなちっちゃいんですけれども、ちょっとこう引っ張りながら引っ張り上げるっていう感じですかね。編んでいくと、同じような編み目の大きさに編めていくんじゃないかと思いますね。こんな風にぺっちゃんこになっちゃうんですよね。その時はこう緩めたりとかね、あとここでこっち側でこう引っ掛けたりとかしながら、あれね、ちょっと本当最初のねこの一段がめちゃくちゃ面倒なんですけど、ここを通り過ぎればあとは割とスルスル編めるかなって感じですね。でも大好きな糸です。いろんな色もありますし、ね、ちょっとここね一個だけ目がでっかいですけど、引っ張っていくと割とこう均等になっていくので、多少のね目の大きさの違いも横になってるとこうなるんですけど、こう縦にギュッとこう伸ばしていただいたりとかするとね戻ってきますので、で最後の一目ですね、最後ここまで入れます。で膝の上で編むのとやっぱカメラを撮りながら編むのってか
なりこう編みづらさがあるんですけど、で最後、編み終わったので一目立ち上がります。で一目立ち上がったらくるっとひっくり返して、最初のこの目ですねにまた一目編みます。そしたらここからなんですけど、模様編みに入るんですが、ね、こうやってねじれてますけれども、これをくるっと回してですね、この細編みの足のところに、下のところですねのところに入れるんで、この平らな状態でちょっと拡大しますかね、この平らな状態でこう引っ掛けて、ここから出してあげるとこういうふうに平らな状態で出てくるんですね。後ろ側も平らになってますし、手前側も平らになった状態で、だいたい細編みの2倍ぐらいの長さまで引き上げて細編みです。でこの細編みはここに斜めにこうかかってもらいたいので、ここ1つ飛ばします。で1個目ですね、1つ飛ばして次の頭に、細編みの頭に細編みで、そしたらね、こんな風にねじれちゃうんですね。でこの細編みを入れた今度足のところなので、下から裏から見ると1段目はね、ここに1個2個3個目ですね、1個ここに入れましたので、1つ飛ばして次のこのここに入れてやるんですけども、ねじれてますから、これをくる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 と何度かこうひねるんですね。ひねってダメな時はちょっと伸ばさないとダメなんですね。これを伸ばす時にプリッとこう縦に裂けちゃわないように気をつけていただくといいかなと思います。でこの平らな状態にして引っ掛けて抜く、でこの平らな状態で、ね、伸ばしていきます。裏も平らな状態にしておいて、で引き抜くと、で一つ飛ばして次ですねの細編みの頭に細編み、細編みの頭に細編みやって、でこの細編みの足の下、ここですね、裏から行くと今度5つ目ですよね、1,2,3ここに入れましたので4 ここ目ですね、ここに入れます。でここもまたねじれてるので割とこう広げてもらえるといいかなと思うんですけど、この平らな状態で引っ掛けて、で引き抜いて、あ、平らじゃない、ここがね、綺麗にこう広がってると、この柄のね、この広がりがとっても綺麗になっていくので、ここがね、ほんとね、どうしても大好きな糸なんだけど、これだけなんとかなんないかなってちょっと思ったりもするんですけど、でもまあそれも楽しさの一つかなと思いますでこの根元ですね、広げたままかけてギュッてやって、広げたままがいいんだけどな、結構ここねこだわってんですよ私。でギュッとでいいか、引き抜くで1個飛ばして次に細編み、細編みの時もこっちはここにねかかってるので、同じ高さにねしていただいて、下の底辺からね、この底辺から同じぐらいの高さで引き抜くっていう感じの方がいいですね。の方が目が揃ってきます。でこの細編みの下とここですねにぐるぐるってやると広がるのかな、でこうやってちょっとねこの辺は糸が細くなってますけど、で1個飛ばして次に細編み、
細編みの下の足ですね。ここですね、ここ。ここに入れて、ここねじれてるので、くるくるっと戻す。このぐらい広がるといいですよね。で、広げたまま、ここに入れて、キュッと上げる。で、同じぐらいの高さまで引っ張ったら、引き抜く。で、1個飛ばして、次。で、同じ高さにして、引き抜く。細編みですね。で、これの足元、ここですね。入れてねじれているのでくるくると戻すと平らになるので、平らになった状態で引き上げて引き抜く。こんな感じですかね。1個飛ばして次。で、細編みのところはちょっとねじれててもそんなに気にすることないですね。で、この根元に入れて、で、ここはちょっと広げたまま、こう平らな状態ですね。で、引き抜くと。で、1個飛ばして次。ここに、で、細編みはね、ちょっとね、左側がちょい長めですね。にして引き抜く。あ、平らになってきた。で、ここの下、根元ですね。こういう感じだとね、いいですよね。広げる必要がないんで。で、平らなまま持ってきます。で、平らなまま引き上げる。で、次は1個飛ばして最後ですね。最後の目はちょっと分かりづらいんですけど、ここに、これね、ちょっと変ですね。本当はこれじゃないんですね。こことこ取りそうですけれども、これとこことこれですね。これわかるかな、わかりづらいな。こんな感じですね。鎖ここに入れます。ついつい間違っちゃいそうですよね。で、で終わります。これで1段目終わりです、ね、こんな感じでちょっとにゃごにゃとなってますけど、1段目こんな感じです。で、次1個鎖で立ち上がったら、このままくるっとひっくり返して、そして1つ目の細編みの頭に細編み。で、次はですね、この細編みの足のとこ、ここですね。足の下、ここに入れます。こうちょっとちょうどね、こう V 字になってるとこですね。の、ここですね、ここ。ここに入れます。で、これもキュルキュルと回して、こんな感じで平らにした状態で、で、1個飛ばして、ここ見てみると、この斜めになって、次のこの細編みですね、斜めに合ってるこの次のちっちゃい細編み、ここに入れていくので2段目から割と楽です。で、この細編みの頭に入れますね。細編みの頭に細編み、そしたら今度ここのね、ここの V のとこですね、両方からこう切る、ここのところのこの根元により戻して平らな状態で引き上げる。こんな感じですね。で、引き抜く。で、1個飛ばして次。ここに細編み。で、やったら今度はこのね、またここに、ここに V がありますね。この V ですね。この V の細編みの足の下ですね。裏だとここになります。ここじゃないですね。こっちですね。裏だと。こっちもこう2つあるんですけど。ここに入れます。で、平らな状態で、平
引き抜くと、キュッと食べる。で、できれば裏側も平らな方がいいので、引き上げて引き抜く。で、一個飛ばして次。という感じで、編んでいくんですが、見ていただくと、ここに細編み、2段目、これ3段目なんですけれども、私はこれ一番下数えずに1段2段って見やすいのでね、数えやすいので数えていってます。なので今 1,2,3 段目ですけれども、まあ模様2模様できたという感じですね。で、今細編みをしたので、ここの V のここですね、この下ここに入れます。で、ねじれてるのでこれをね、こうやって何度かくるくるくるっと戻すとちょっと平らになってくるんですね。で、この平らな状態で引っ掛けてキュッと、そうすると平らな状態出てくるので、で、引き抜くと一個飛ばして次。この根元ですね、を戻して平らな状態で、で、こうやって全部でね、12模様って感じですかね。この斜めのこの模様が1模様、ここで2模様って感じで12個できるまで編んでいきます。